3歳です。お母さんが最初やってて、そこから私も習ってフラから始めて、その後タヒチすぐ始めて、でタヒチの方が楽しくなってタヒチ1本になりました。当たり前です。ずっとなんか何も考えずに踊らないで、毎回のレッスンで何かしら課題はあるので、それを自分が納得できるまで練習するようにしてます。お母さんが作ります。得意かわからないですけど好きです。お母さんとファイラマンです。ダンサーはファイラマンで、ミュージシャンはノホヤン、メイクとかネイルとか美容師さんです。めっちゃ早口です。